はい、酒好きの元新潟人の飲酒動画です。今回はですね、ケンタッキーフライドチキンをですね、買ってきたんで、ケンタッキーフライドチキンの、1月限定の、なんとかパックとかいうやつね。あれを買ってきましたんで、それを食べながら、飲みたいと思います。ということで、まあいいや、ビールだな。今回飲むのは、珍しいビール。かな。でも値段は安い。これ100円だったんですけど、ベルモルトの、ブラックです。こちらは、確か、どこだっけな。スーパーに売ってた。ブラウマイスターこだわりのキレとコク、限定醸造、ベルギー産、アルコール度数 5% となって、焙煎麦芽のスモーキーな香り、芳醇な、コクと軽快さが共存した、キレのあるブラックと書いてあります。原材料が、発泡酒大麦と麦芽とホップと、スピリッツ大麦となっております。ベルモルトはあれだよね、昔普通に売ってましたけど、普通に売ってましたっていうか、瓶のやつで、瓶じゃねえな、ペットボトルで売ってたやつか。ペットボトルで確か売ってたよね、ベルモルトはね。で、俺が確か大絶賛して5つ星つけたんじゃなかったっけな、ベルモルトはね。普通のやつはね、まあ、100円にしてはすげえうまい、すげえうめえと思って大絶賛したんですけど、確か山屋で売ってた。山屋っていう酒屋でね、売ってましたけど。これどこで売ってたっけな？有名なスーパーで売ってた気がするんですが。ということで、ケンタッキーを食べていきたいと思いますが、その前に、まあ、ケンタッキー食べるんだけど。ナゲットとか、ナゲットが、5個。ナゲットが5個。5個ですね。よし、ここら辺に出すか。ナゲットが5個。ケンタッキーではですね、俺が好きなのは、サイっていう部位ね。じゃあ、いただきます。うん。美味しい。やっぱマクドの、ナゲットというか美味しいわ。で、ケチャップをつけて食べるんだけど、これの場合でいくと、ケチャップをつけるっていうよりは、かけて食べなければいけない。じゃあ乾杯。あ、うまい。ちょっとなんか、ちょっと変な酸味みたいなのが、香りかな？ちょっと香りが若干なんか、ちょっとなんだこれってな、あるけど、基本的には美味しいですね。基本的には美味しい。で、ケンタッキーは、ポテトが好きです。まあ、サイも好きなんですけど、オリジナルチキンのね、サイっていう部位が、まあ一番でかいやつなんだけど、サイっていう部位がね、一番でかいんでね、お得感があるんですよ。でもやっぱりなんか、おかしな香りがあるな。
ちょっとおかしな香りがする。うん。これがなければ、かなり美味しいんだけど。うん、これ、キレとコクって書いてあるけど、キレとコク、キレとコクって両立できないよね。ね、そうじゃない。よく言ってることは意味がわからないんだけど、キレとコクって両立できないはずですけど、ちょっと書いてあることがよくわからない。で、まあぶっちゃけて言うと、黒ビールにしては、まあコクはないですね。全く内系の、黒ビールですね、これは。芳醇なコクと軽快さが共存したって、共存できねえよ。どうやって共存するの、コクと軽快さって。よくわかんねえ。コクって余韻みたいなもんじゃない。コクって余韻っていうか、まあ難しいよね、でもね。まあ、俺としてはちょっと、納得できかねますけど。で、これですね。これですね、サイだね。サイはこれです。このでかい、なんか四角いっていうか台形のやつね。これがうめえんだよ。うめえ！だけど、ちょっと、これは後にしよう。ちょっと温め直さないと。ぬるい。で、この中にビスケットが入っています。これビスケット。まあ、ビスケットも、これ温めた方が。これ前ね、昔なんだけどね。まあ俺クレーム入れたことがあって、ビスケットを持ち帰りしたんだけど、なぜかメープルシロップが入ってなかった。ね。どうやって食うねん。そのまま食えってかって。こんな味のないやつを、この小麦粉の塊を、みたいな。おいしい。あ、これはメープルないともう食えないですよね。あとひどかったのが、ハンバーガーにパティが入ってなくて、肉が入ってなくて、何これって。ってやつ。あれが多分一番ひどかった。ひどいとかのレベルを超えたよね。
もはや。で、当然クレームを入れてですね、やったんですけど、まあ、俺基本的に結構クレーム入れるんで、クレームはかなり入れる方なんですけど。まあ、つい最近もね、まあ、今日なんですけど、今日もユニクロにクレームを入れたとこです。手袋がね、売ってなくて、なんで売ってないのって。だってまだ寒い時期じゃん。今1月24日ですけど。ね。ちょっとおかしい。手袋が売られてないっていう時点でちょっとおかしいと思いますよ。さすがにもうまだマイナスとか行く時期なのに。それはない。はい、ポテト。ポテトうまいんや。うん。うん。これちょっとあれだな。ぬるい。ちょっとぬるいっすね、これ。全体的にぬるい。ちょっとこれは温め直す。まあ、ケンタッキーのポテトは、太いんで、かなり、ボリュームがあるというか。ボリュームがあるというか、まあ、ホクホクしてるっていう感じ。いもいもし、いも、あっちゃ、いも感がある。ということで、今日が24日。コクはないですね、ほとんどね。甘みも特にないけど、まあそこそこある。香り、まあ三つ星だな、これは。はい。2333です。ご視聴ありがとうございました。